なんて辛いんだろう。この僕の辛さがお前に分かれば。仕方ないの。生きていくほかないの。ワーニャおじさん、生きていきましょう。長い長い日々と長い夜を生き抜きましょう。運命が与える試練にもじっと耐えて、安らぎがなくても他の人のためにも、今も年を取ってからも働きましょう。そして最後の時が来たらおとなしく死んでゆきましょう。そしてあの世で申し上げるの。私たちは苦しみましたって、泣きましたって、辛かったって。